皆さんこんにちは。生態やみやびの宮口です。今回はオーダーメイド枕をお作りしたお客様のことを紹介したいと思います。神戸市の三宮の方ですね。から見えた40代の男性の方です。普段から首とか肩とかが凝りやすくて、あと腰の方ですね、が痛くなるっていうのがあります。で、枕の方今使っているんですけども、座布団の方をちょっと半分にペターンと折って、それを頭のこの下に置いて使っているとのことです。どうしてもちょっとね、しっくりするものがなくて、今枕を外して座布団という形になっているんですけれども、それではちょっと話聞いた感じ、実際に枕の方を調節してみて、ご自身が今使っている段階ですね、の枕はちょっと高すぎるんじゃないかなっていう話の方をさせてもらいました。いびきの方ね、書いているので、枕が高すぎても低すぎてもいびきっていうのは出やすくなってしまうんですけれども、座布団の方ね、二つ折りにペシャンとして、頭のこう下に引くと、ちょっとね、高すぎる可能性があります。でも、ペシャンこれも、座布団だったらそんなに、ちょうどいいぐらいになる場合もあるんですけれども、大体の座布団ですね、ある程度ボリュームがあるものであれば、2つ、2枚分ですね、半分に折ったものではちょっと高すぎるんじゃないかなとは思います。ちゃんと今回1ミリ単位で正確に高さの方を合わせて、楽な首の角度を作って、で、気道ですね、空気の通り道である気道が広くなって、呼吸がね、だいぶしやすくなりましたので、いびきの方がちょっと軽減されて、だいぶそういうのが落ち着いてくるんじゃないかなと思います。で、こりの方とかもね、朝起きた時あるので、こういうのとか、あと寝返りがちゃんと打てるようになることによって、だいぶ軽減されるんじゃないかなと思います。